こういう風になるのは望んでなかったけど、どうかな、うちらと一緒にやっていかない？ねえ、うん、どうかな。あの、強くて守ってくれる人だったら大歓迎です。やっていきたい。今しかないと思って来ちゃった。あずみ、みゆ、私と一緒にやっていかない？面白そうな話してんじゃその話、うちらも混ぜてもらいます。めいちゃんはもちろん、きっと、あずみ、みゆ、この同世代で組んだらプロレス界もっともっと爆発しちまうんじゃねえの。はいキッドさんとさっき試合して、メイも一緒にやっていきたいって思った。あずみさん、みゆ、一緒にやりましょう。これが私の出した答えです。ありがとう嬉しいけどちょっと今はそれどころじゃないだから一旦ごめんなさい。まあそれは当然だと思うから、今はね、信じて待ってるから。ごっつ愛も忘れないでね。よろしく。こんなになっちゃったけど最後に言わせてほしい。ひなちゃん、みゆ、レリー、そして上谷、今までありがとう。一緒に帰ろう。Thank you.
に裏切られた時とまた違う絶望感があって、今日は救急守ろうって決めてたのに、みんなごめんね。今日終わってゴッツライトキッドとクレイジースターが助けに来てくれたけど、私は救急が大好きだし、でも一人にしてしまった神谷に対してすぐユニットを決めるとかはできなくて、もう少しだけ時間が欲しい。自分が今日一番最初に負けて足りないものが多すぎて、もっともっと自分のプロレスを見つけていかなきゃいけないだって。でもその道は今すぐはちょっと決められなくて、でもすごいぞ、とってもねって嬉しかった、嬉しかった。はい、まあ負けてしまって悲しいんですけど、まあ、今自分には目標があるんでくよくよしてらんないし、まあ他のユニットからの声かけもあったんで、まあ、前向きに考えたいと思います。私はキュウキュウが大好きで大好きで、デビューしてからもずっとキュウキュウでいて、これからもずっとキュウキュウでいると思ってて、大好きなキュウキュウがなくなってしまったことすごく辛いですけど、私はでもキュウキュウを諦めたくないし、まだ諦めきれない。自分でレベルアップして自分を信じます。私が出した答えは、今やりたいことは同世代の人たちと一緒に新ユニットとしてやっていくこと。スズメイ、本当にありがとう。いやいや、欠場しとるけど、まあね、欠場してるけど、今日のあいつらの顔見せたらよ、いても立ってもいられなくなってよ。まあでもさ、すっごい気合入っちゃってるけど、私はお前のことまだ認めてねえからな。鈴木鈴にしっかりと勝ってからもっと気合入れてください。あいつらは組んでも戦ってもいけちゃうからね。ピースで行く、ピースで、すいません、ピースで、まあね、キッドさんが一緒にやろうって言ってくれたのはめちゃめちゃ嬉しくて、しかもスターダム来て初めてのユニットなんで、もしあのメンツでできるってなったらもう最高ですね。なのでね、自分も信じて待ちたいと思います。一緒に信じて待ちましょう。オッケーオッケー。でもね、あずみとみゆが今すぐ答えを出すことができないっていうのは当然のことだと思ってます。私もすごいそれは気持ちがわかる。でも私は同世代でね、安住、美優とも一緒にやっていきたいと思っているし、絶対的必要な存在だと思ってるんで、信じて待つ、それだけかな。とりあえずは私の出した答えはこれです。以上、ピース。プロレスリングスターダム新時代到来。戦いの女神たちが初夏の札幌を熱くする 7.27、28、札幌2連戦。宇宙一きらめくスター